3月16日、調布市グリーンホール大ホールで避難訓練コンサートが開催され、およそ300名の調布市民が参加しました。このコンサートは演奏中に地震が発生し、その後火災が確認されたという想定のもと、観客を速やかに、そして安全にホールの外へ誘導することを目的とした避難訓練です。いよいよコンサートの始まりです。演奏は中断され、観客は皆カバンやコートで頭を守り、身を伏せています。慌てず、そのまま揺れが収まるまでお待ちください。頭を低くして身を守る姿勢をお取りください。出演者の方は舞台袖で避難してください。続いて火災の発生が確認されました。係員の指示に従い、慌てず近くの扉から避難してください。観客は落ち着いて係員の誘導に整然と従い、避難開始からわずか5分で全員無事にホールの外に避難しました。避難場所の調布市グリーンホール小ホールでは観客全員の無事が報告されました。今回一度、実際にどうなるのかというのを経験していただいて、もしもの時に皆さんがパニックにならないようにということを考えて行うことにいたしました。本当の時ってもっと早く歩くと思うので、そういう時に目線がだいぶ下になっちゃうから、足元しか見えないから多分蹴られちゃったりするかなっていうのがちょっと思いました。皆様非常に落ち着いて係員の方々の指示のと安全に避難できたと思います。避難訓練は無事終了、コンサートが再開されました。災害はいつどこで起きるか分かりません。一人一人がいろいろな場面を想定して、どんな時でも冷静に状況を見極め、最も安全な行動を取れるように、日頃から災害に対する心の準備が大切です。参加者は素晴らしい演奏を最後まで楽しみ、避難訓練コンサートは無事に終了しました。